じゃじゃー、お肉がきれいなピンク色今回の最寄り駅は、トンデムン駅のお隣、チョンノ大賀駅です。 お店はカンジャンシジャンの東門からおよそ5分のところにありますチョンの大賀駅4番出口を上がってそのまままっすぐ進んでいきますこの通りは韓国で一番薬局が集まっている通りとして有名な場所です さ、2分ほど進むとこちらの白い看板の薬局が見えてきますここから左に入りますあとはまっすぐおよそ2分進むと目的地到着です見えてきました黄色い派手な看板が目印です オープンと同時にすでにたくさんのお客さんで賑わっていますこんにちは、ヨンヘですさあこちらがメニューですユッケ以外にも焼肉メニューも充実しています今回はチャドル焼肉とユッケが半分ずつ出る半々セットを注文しました いやーちょっとお店に入った瞬間お肉が焼けるすっごいいい香りでその香りだけですでにご飯ぱ杯食べられそうなくらいですよさあこちらをご覧ください基本のおかずですこちらがニラとレタスの和え物そしてマック用の山頂ですねでさらにキムチ そしてニンニクと人参も出てきますね。あとはサンジャン、コツジャン、そしてこれがお肉をつけるお塩とごま油です。 韓国旅行に来てユッケといえばやっぱりンジャンシジャンのイメージかなり強いと思うんですけどンジャンシジャンはどっちかというと,ちょっと観光客系な感じがするんですねでここはですねンジャンシジャンから5分の距離にあるんですけれども地元の方にかなり支持されて人気のお店なんですでユッケおクの人はここめっちゃおすすめっていう人がね多いんですよで何が違う かと言いますと、まあ、ユッケの味付けももちろん違います。でさらにあのオムを鉄板で焼きながら一緒に楽しむことができるんです。今回はですね、ユッケとチャドルバギの半半セットというのを注文したんですけれども、ユッケめちゃくちゃ量が多いです。 で牛のあばらの霜降り肉ですでこれはこの鉄板で、ね、焼いていただきます <laughs> そしてさらに焼き野菜までついてきますさあ <laughs> まずは私が超大好きなゆってからいただきます混ぜましょうはい,い<や> <laughs>、えー、刻んだ青唐辛子とあとは かなり細く切った梨も一緒にあえられてますね <laughs> じゃじゃーんいやーお肉が綺麗なピンク色ごま油のーーいい香りめちゃくちゃ やっぱり、お肉がキンキンに冷えてるんですけど、口の中の熱で、それがすっごいゆっくりゆっくりこうまみを残しながら溶けていくんですよ。最高ですね <laughs> そしてごま油の香りもす 美味しいそう、ここはですね他のところと違ってあのタレ自体が甘すぎない、でプラス結構さ細かい梨があの混ざってるんですけど、その,、ね、あの自然な甘さっていうのがね、いい感じで効いてます噛まなくても、口の中で自然と溶けていくのを待ってる時が最高に幸せ。 なんか途中からちょっと飲む感じにもなるもんで、ね、<laughs> うーん、でさ、青唐辛子が結構入ってるんですけど、でも全然辛くないんですよ、風味だけがね、しっかりと効いてます。<laughs> <laughs> これは外せないよね <laughs> 아, 그래서 편의지라, 로o, 근데 그래서 erm eighth... 아, 자 준비하자 이 여기 앉는게 그 옆에 있는 되게 여기집이잖땅 주인하고 자 코코넛에 대한 육회를 다른 맛있게 먹을 방법이 있자 먼저 이샤를 구워 겠습니다 자돌박이대 육회오 마이 타이마스 니쿠 니쿠 니쿠. ボリュームに分散されているので、ちょっと待ってめっちゃ美味しいこれ止まらないよめっちゃ笑顔になる <laughs> もうユッケが熱々のお肉に出会うことによって、本当にスープになるんですよ <laughs> びっくり仰天の美味しさでお肉の美味しさプラス香ばしさも加わるからさらに香りが良くなるすごいお店はないけど粗くなってるんですけどこんな美味しいのけの食べ方があるんだこのままでも絶対これ美味しいと思います塩につけて <laughs> うーん うん、脂が脂っこくごく飲めるぐらいにしつこくない脂でさすがメニューにあの国内産のお肉って書いてるんですよだからもう全然臭みとかないですねなんかタレとかつけなくてシンプルにほんと塩とごま油だからこそお肉が美味しいこのニラと。 レタスの替え物を巻いて食べようかなヘルシーだよねこうやって食べたらこのニラの香りめっちゃいいですねま野菜との相性すっごいいいわ <laughs> これに 자돌박이 소스들 육회, 고야 사이 사트 장속 인니크 めっちゃ美味しい、このさ、さどりバギの脂がソースみたいな感じに変わるんですよ、だから口の中で完成するって感じうーん美味しい。さあ、この茶どルバギの美味しい脂で、お野菜、きのこ焼いていきます。 これも間違いない美味しさでしょう。 美いしくて震えるこれはさ一度食べると忘れられないと思います多分日本に帰っても1ヶ月ぐらいは <laughs> ずっとこうなんかお肉の香りとかがどこからともなくやってきたらこれを思い出すと思いますそれぐらいかなり中毒性がある美味しさ何 もう一つ美味しい食べ方があるんです、うん、第3の楽しみ方このご飯にユッケを入れてユッケテリッパにしますなんとですね、ユッケを注文するとこのご飯がおよそ200円で注文できるんです ナイスね、<laughs> そのまま楽しんで、そしてお肉でさらに巻いて楽しんで、極めつけに。 ビビンバ楽しめるってこんなに楽しめる方法なんかないんで日本でユッケってなかなか今食べられないですよね、まあ、出すためには本当にすごい厳しい条件をクリアしたものしか出せないから本当に焼肉屋さんとか行っても今はあのういユッケを扱っているところがたくさんあるんですでも韓国に来たらこんなに ユッケを楽しめるんですよ。もうぜひね韓国旅行に行ったらユッケは一緒に入れてほしいですね。<laughs> あもう止まらない美味しさですね。なんかユッケをフルコースで楽しんだっていう感じがします。ぜひね韓国旅行に行った際には地元の人に愛される3段階に楽しめるユッケをね楽しんでほしいなと思います。 야 잠깐만 왜